はい、こんにちは。西荻フレンドリースクール事務局の松浦です。西荻フレンドリースクール公式ブログ幼児教育支援 .com 動画版、本日のテーマです。勉強嫌いの子どもと勉強に興味のない子ども、本日も西荻フレンドリースクール室長の今野由美先生、よろしくお願いいたします。はい、はい、この勉強嫌いの子どもと勉強に興味のない子どもって結構違うんですよね。でもなんかパッと見あまり変わらないようにも見えますけど、勉強が嫌いっていうのはもう考えることも嫌い、面倒くさい、何もやりたくない、遊びたい、もうできれば好きなことをずっとやっていたいっていうのが勉強嫌いの子どもなんですよ。で、勉強に興味のない子どもっていうのは別にあの縫を描くのも、ね、根を描くのもひらがなに関して言えば、もうそれどっちでもいいんですよ。そういうこう、あの、ぬだろうがねだろうが、そんなのにこう興味がないんですよ。でも実際そう思うんですけど、実際にいるんですよ、やっぱり。私、勉強ができない子はみんなね、やっぱりちょっとおバカさんなのかなとか、今後勉強できなかったらどうやってこの子は生きていくんだろうとかって、あの、すごく自分でもそう思う時期ってあったんですよ。やっぱり勉強というものは絶対できなきゃいけないもの、しなきゃいけないもの、まあそれは当たり前なんですけど、でも中にはね、興味のない子どもっていうのはやっぱりあるんですよ。で、まあそのいい例が、ね、うちの次男だったら怒られそうなんですけれども、大丈夫ですか、言っちゃいましたけど、はい、でも私はうちの子を見てて、本当にこの人はあの興味がないんだなっていう。だから例えば、受験が終わって、私ひらがなってね、誰でも覚えられると思ったんですよ、はい、まあ長男もそんなに苦労しなかったけど、でも下の子をやった時に、そのこれがねだよ、これがぬだよって言うんですけど、それ見れば分かりますよね、あ、これねって言うんだな、これ、でも全然興味がないから、どっちにね丸まってようが、その全く覚えない、別にいいじゃんって、いいじゃないって、こう、別にいいじゃない、ねだろうがのだろうが関係ないでしょみたいな、あのそういう感じだったんですよ。で、本当にあの赤ちゃんの時ってひらがな積み木をよく買いますけどね、はい、こんなあの、まあ、実はカリタス小学校を受ける時に、あの文字を読むっていうものが一個あったんですよ、試験で、でも大抵の子供はね、それぐらい読むから大丈夫だと思って、私もいずれね、ちょっと言えばそれぐらい読めるだろうと思ったところが、まあ読めない、どうして読めないんだろうって思って、とうとうひらがな積み木を買ったんですよ。まあこんな5歳6歳にしてね、あのミッフィーちゃんのついたの買ってね、そうやったことがあったんですけど、だから幼児期の小学校受験の勉強でも、もう象とアリが、あのアリで、象がアリの方が重たいって言っても、本当はどっちでもいいんですよね。でも本人にしてみたら、そこに来ると、なんで象って重いじゃない、なんで象とアリでアリの方が重くなるわけ、でも書いてあるんだから重いんだとかって言うんですけど、本当にそういうこう、そういうことには興味がないっていう。で、私も考えたんですけど、これはこう興味のないものにいくらね、させてもしょうがないし、でもこの子にとって何か興味があるんじゃないかと思ったら、それは音楽、音楽に関してはすごい興味があるっていうか、ピアノにしても何にしてもすごいこだわって、何時間でもね、一応座って弾いてられるんですよ。あ、じゃあ勉強がその30分たりとも仮にね、できなかったとしても、音楽だったらもう何時間でもできる。そうなんですよ。だからその子にとって、やっぱりその勉強だけじゃなくて、勉強には興味がないんだけど、でもこの子はもっと他にね、人間平等だと思うんですよ。それをバカだって決めつけちゃったら、もう私は終わりだと思うんですね。じゃあそれに興味がないんだったら、じゃあこの子は何に興味があるんだろうと思って、親としてはいろいろ探った結果、あ、この人は音楽ならね、いいのかなって思って、その後コンクールとかも出て、まあ賞いただいてることもありますし、結構そういうことに関してはすごくこだわってやるんですね。で、それで私は経験したんです。あ、そういうことなんだなって思って、で、実はもう一人うちの生徒がいて、それも
最初はね、なんて勉強ができないんだろうと思ったけど、うん、もしかしてと思ったら、やっぱりあの勉強には10分も15分もそんなに座ってられないし、でもその子がふと言ったんですよ、私に。私ね、勉強あんまり興味がないんだ、うん、あーそういうことですか。初めて、うちの子はそこまでは言わなかったんですけど、はいはいはい、その子ははっきり勉強には興味がないんだって言ったんですよ、うん、だからピアノはどうかと思ったら、ピアノにはすごく座って熱心に、やってるんですよね、はい、だからもう勉強に興味がないものをね、無理やりさせるよりは、まあ、ある程度常識範囲で、うん、あとは自分の好きなことにやっぱり情熱を持っていくっていう、うん、それを探してあげるっていうことが、私はすごい勉強ができるだけがね、うん、一番ではないっていう。でそこのお母さんは普通のお母さんだったので、そのことがどうしても受け入れられなくて、そうで去年の夏なんかは毎日ね、そのお母さんもすごいですよ、毎日塾に入れたみたいなんですよ。で毎日夏中塾に行ったけど、結局は勉強はできなかったんですよ。それで初めてお母さんも理解して、あ、この子はピアノに向いてるんだなっていう。で一つだけかわいそうな例があったんですけど、小学校受験するときに、はい、すっごく絵の好きな子がいたんですね、だからとっても絵が好きだし芸術的だし、うん、そういう系のね、小学校に行って、まあ、例えば明星学園とかそういうところに行ってね、そういう絵とか、うん、そういうものを伸ばしてあげたらこの子も楽しく過ごせるんじゃないかって言ったんですけれども、どうしてもお母さんが、いや勉強させるんだ、この子にはいい中学に入っていい高校に行って、まあ進学率の高いようなそういう勉強するような小学校入れたんですよ、はいはい、それでどうなったかなと思って4年の時にたまたま会ったら、やっぱり学校についていけなくて、で自分は絵を描きたかったってお母さんに言ったらしいんですね、うん、それで、まあ、公立に変わったっていう例が。そうだから、どうしたの時にね、こんなに絵を描いて絵も上手なのに、うん、それをさせてあげるね、学校に行かさなかったのかなっていう、すごくそういう思いはあったんですね、だから今後、まあ、小学校をね選択する上でも、私はね、うちの子は、まあ、下の子は自由奔放で本当に好きなことしかやらないっていうのは確かに幼児期にはあったんですけど、一旦幼児期にはやっぱり型にはめるっていうことも大事なんですよ、うんうん、もうそこからピカソ的じゃダメなんですよ、うんうん、一応、まあ、下地は作ってあげて、興味があろうがなかろうが、やらせ、私はやらせて、小学校上がってからはもうそれなりのね、本人の力が伸ばせるね、小学校に行って一つのことをね、やっぱりやらせるっていうことは大切かなって思うんですね。それをさせないと結局将来どういう道にこの子が、自分がね進みたいかっていうことがこう決められないっていう、うん、特に何も好きじゃないし勉強もやらないしっていう風になっちゃうと、そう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 、何もプランが立てられないですからね。でも人間には必ずどこか優れたものってあるんですよ、うんうんうん、それをね、やっぱり親が親である以上見つけてあげるっていうことが、私はだから勉強だけが人生じゃないし、親の行かせたい学校に行かせるわけじゃないし、この本人にとってどういう学校で学ぶのがね、一番楽しく学校生活を送って将来のね目標っていうのを持てるかっていうことを探してあげるのも親の務めじゃないかなっていう。そうね、だから6年間通うわけですからね、会わないとしんどいよっていうところはありますもんね、うん、だから勉強嫌いっていうのはもしかしたらできる子なのかもしれないけれども、うん、そういうコツコツしたことは嫌、何も嫌、これも嫌、もうただテレビを見たりゲームをしたりして過ごしたいって、これは勉強嫌いな子っていう、うん、いうことなんですよね。だからゲームはゲームでも本当にね、これでゲーマーになってね身を立てるっていうだったら話は別ですけどね、まあ、今の時代生計立てられるようなね世界になってますからね、だからそれを自分がやっていくんだってなら、うんうん、まあ今の時代ゲームをしててもいいけど、うんうん、そうじゃなくてもう快楽のためにねやってる、で勉強はしないっていうのは勉強嫌いなんだと思います、うんうん、なるほど、ありがとうございます、はい、なのでぜひね、うん、そういう子供の
子供、自分の子供ですからね、どういうことに向いてるかっていうことを今一つ考えた方がいいかなって私は思います。そうですね、はい。あと一つだけ思ったことは、まあ、芸事にしろ、そのスポーツとかにしろ、そう、スポーツもそうです。いざね、その向き合って頑張っていくと、どっかのタイミングで、あ、勉強が必要なんだなって思うタイミングもあると思うんですよ。そうです。すると、それに付随する勉強は、その好きが先行してるから頑張れるっていうのもきっとあると僕は思います。そうです、ちょっと言いたいんですけど、はいはい、本当にそう思いました。うちの子は本当にね、また言ったら怒られそうなんですけど、本当にそういうね、お勉強には興味がなかったんですけど、実はその大分の大学に行ってて、それ芸大に行きたいと思ったみたいなんですよ。センター試験がありますからね。そうなんです、で芸大に行きたいって、でも芸大には勉強があるのにどうするのかなと思って遠くから見つめてたら、みんなから本を借りてなんと勉強したんですよね。あ、そうか、好きなことのためには一応勉強するっていう下地だけをね、子供につけておけば、そういうふうに自分が必要と思った時にはやるんだなっていう、目的のためにはね、頑張れるからね。だから、本当にね、勉強が嫌いだとか勉強に興味がないからこの子バカなのかもしれないなんて思うことは絶対にやめてほしいと私は思います。はい、ありがとうございました。はい、はい、では教室からのお知らせです。まあ、今配信が夏ですが、今年新たにこういったものを始めます。小学校受験総合対策講座です。こちらはいわゆる外部生ですね、他の幼児教室など利用されている方向けの講座ですね。はい、そうです。月間最低4回は通ってください。とそうですね、はい、でそれを利用した方は、フレンドリーの正規会員さんが使っているようなそのお預かり制度や絵画工作、受験願書や面接の対策も利用することができますよという、ね、そうですね。だから夏期講習もうちの内部と一緒に入れますし、まあ、これからね8月に向かう合宿にも参加できるっていう、一般の人はちょっと参加できないんですけど、この講座っていうのは、この総合講座を取ってない人はちょっと、あ、そうですね、一緒には夏期講習できないんですけれども、この講座に関してだけは夏期講習1回取ったりとか、まあ、合宿行くとか、まあ、授業1回取るとかっていうことで、内部生と一緒に、取ることができるというコースです、はい。だから例えば今他の教室に通われたりしていて、これだけで大丈夫かしらとか、ちょっと不安に思ってるとか、ちょっともう一頑張りしたいよという時には、おすすめの講座ということですね。そうですね、はい。で例えば1回4回分だけ利用してみることで、まあそれでね、ちゃんとできてるんだったらそれでいいじゃないかという話もありますね。そうですね。でなんか、あ、ここはちょっと癖があったんだとか、ここは苦手だったんだということも分かるかもしれないと。そうですね。これからやっぱり受験日程っていうのもありますし、どういうふうな学校があってどういうふうに受けたらいいかっていうことまでもこの講座に受けてる方には、まあ、お話ししていきますし、途中から正解になられる方もいらっしゃるので、ぜひね、ご利用していただければと思います。はい、ありがとうございます。はい、まあ、数日中にメールマガジンで特別料金のご案内をまずしようと思いますので、ご興味ある方はお早めにお申し込みください。かなり数は限ってやろうかなと思っております。そうですね、はい、はいはい。教室ではメールマガジンを、配信しております。先ほど言った通り夏期講座の特別料金のご案内といろいろとありますので、ぜひご登録いただければと思います。また子育て幼児教育相談会、平日と土曜日に実施しております。スカイプなども利用できますので、遠方の方も海外の方もね、時間さえ合えばできなくはないので、何かお困りのことございましたらぜひお問い合わせください。体験授業も受付しております。1歳6ヶ月から年長さんまで教室にてお待ちしております。教室へのお問い合わせ 03-3390-0750 番です。メールアドレスは info@friendly-school.com です。はい、西荻フレンドリースクールでは今後も小学校受験のこと、幼稚園受験のこと、子育てのこと、海外での教育についていろいろとお話ししていきたいと思います。よろしければぜひチャンネル登録もお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、本日もありがとうございました。はい、ありがとうございました。失礼いたします。